ドエサナです。今回はジョジョブラキを借りました。はい、借りました。ちょっとね、昨日練習中にちょうど勝っちゃったんですよね。はい、勝っちゃいました。はい、日付もね、ちゃんと昨日の日付なんですけど、勝っちゃいましたね。僕正直練習中なんで勝つことはないだろうと思ってたんですけど、確か47分6分ぐらいで勝ちました。うん。まあ、今回はね、このご報告をさせていただこうかなと思いました。ですが、まあ、報告だけじゃ、正直ね、本当に勝ったのか、どうか、わからないと思うので、ちょっとね、僕の、すべての集大成を見てほしいなという思いで、あと一回、行きます。はい。なんで、あと一回、やって本当に勝ってるのか、お前の実力はどうなんだということをね、見せます。どれだけやってきたのかということを見せていきたいと思います。それではね、2回死んでから行きましょうか。それで、まあ、皆さんにね、ジョジョブラキの勝ち方講座を教えようかなと思います。はい、まずお食事、お食事はどれを使うか、公共食事券を使いましょうね。そして僕はね、飯レベルとか上がってないんですけど、まずポポノタンを選びます。そして女帝エビ、女帝エビを選び、ここの研磨術というものを選んでいただきました。そしてこの研磨術を選ぶことにより、なんと研ぐのが早くなります。なのでこれを使いましょう。そしてこの構成にすると攻撃力アップがつくんですけど、これって死んだらどうなるか分かりません。それでは、おーっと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 、しょっぱなから来ましたね。で、ここはまずこうです。はい、で3発入れる。ここでもう一発ため切りを入れて、そしてここでカヤンバとチャチャの大砲を用意させます。こいつらの大砲が入るか入らないか、それによってだいぶ変わってくるんです。で、ここに爆弾を設置。これゴミごたえ、ゴミごたえ、うん、これはゴミですね。そしてボン、ドーン、やべ、死ななかった。ちくしょう、殺してくれ、俺を殺せ、ブラキディオス、もう終わっていい、これで行くよ。はい、3回死んできました。じゃあここでまず鬼人薬グレート、そして公開グレートを飲みましょう。そしてここでイニシエの飛躍をセットしましょうね。そうすることによりスタミナも回復できる。で、ここで暇の時に飛躍を調合しましょう。あ、僕は飛躍とかね、下画面で調合できるようにしてるんでね、早いですね。はい、じゃあこっからもうね、1対1の勝負です。いや、3対1だった。数で見れば僕たちの方が優勢だ。カヤンバチャチャ、フルボッコにするぞ。あの時みたいに。で、ここでギリギリのところで、クラドニク。そして、怪力の種。そして、セットするのはグレート。そして回避して、いざ、尋常に参る。で、ここでね、多分ですけど、こいつ、そう、方向来るんですよね。で、方向に合わせて、その後に、こっちに来てくれると、やばい。ミスりましたね。これ、調子乗った。うん。今のは調子乗りました。こっちに来てくれるときに、で、ここ、ため1で切りかかりましょう。そう、ため1で、するかしないかで攻撃力もだいぶ変わってくるから、そして回心もね。で、ここはもう、変に、ノートしない。ちゃんと回避を使って見切る。で、ここも、これですね。見切る。うん。こういうところで、で、ここも、一撃入れる。そう、入れるところと入れれないところ、全部、分かってます、僕はもう。はい、ここも入る。あ、これはちょっと調子乗ったわ。これは調子乗った結果が出ましたね。あまり乗りたくないんですけどね。あー、エリア移動。エリア移動はね、ちょっと正直ね、だるいですね。ディアブロスじゃなくって、ブラキディオスが早い代わりに僕は遅いんですよ。なんで届かないですよね。その間の時間、どう有効活用していくか、かかっています。あれ、どこ行った？で、こいつすごいんだよ。はい、こっち来てくれるなら、タメさんを用意。はい、ここです。はい、そしてちょうど怒ってくれましたね。それだ！どう？仕上がってない？正直。で、ここもね、一撃入るんですよ。もう、一撃入れれるところは全部入れてください。あ。
で、こういう無理な時はガード。正直もう、切り味、で、ここもね、考えました。ここ、ため2です。ため3ではなく、ため2でいきましょう。じゃないと、当たらない時があるんで、その当たらない時、すごく、無駄な時間になるんで、当たらない時はもう、当たらないよって思ったら、もう、ため2で止めましょうね。それでも攻撃力。で、ここはもう、これだ。もう一発危ない。で、ここはね、もう、とこう。この行動してきた時は、正直もう、解いちゃっていいです。うん。で、これはもう、ため。3で、ドンです。3で、ドンね。ここの時は。僕は皆さんに攻略してほしいんでね。で、ここは、もう怒ってないんで。強気に。で、ここで怪人が来ると、ありがたい。怪人が来ると来ないで、だいぶ火力が変わるんでね。はいはい。で、これ単勝チンポコな、あー、すいません。ちょっとキンクワードが出ましたね。危なかった。はい。で、このね、マグマに入る行動がね、だるいんですよね。で、ここはもうね、勇気のために。おっとっと。入れ!いい!ま、これは仕方ない。もう、一発入ったからもうでけえ。でも、一回も死ねないんで、大砲当てろ!いいねー。この大砲が当たると当たらないでマジで違うからね。結構火力出てるんですよね、これ。意外と。はい。で、これ多分2回連続で来る。あ、デスコンボですね。このデスコンボとか言われるやつは絶対にガードしちゃダメです。食らってもダメ。うん。これはマジで強いから。デスコンボ。おっとと。これは、ため2で行かせてください。ありがとうございます。これ当たるか。仕方ない。で、結構ね、回復はね、ギリギリになると思います。ですがもう、勝てばいいんでね。勝てたらもう万歳なんで、正直もう回復はどうなってもいいです。飛んでくれるとありがたい。あー、ちょっと尻尾が強いんですよね。こいつでかいから。でかいから尻尾が強い。で、これは多分一発。なんでため1。これはね、正直、尻尾が怖いんですよね。ここもため1。で、結構、あんまり毒になんねんな、今回。毒になって、あ、毒になりましたね。で、ここは一発怪力の種飲んで、もう怪力の種は、飲みたいと思った時に飲んでください。それが正解です。で、これ一発止まるんで、ここでため1を。うわ、こいつありがてえぜ。ため2で、お願いします。お願いします。ため2で、お願いします。うわ、ため3いけたな。怒りちょうど切れた。で、この構成にしてるとね、このチャチャとカヤンバ、爆弾撃ってくる時があるんですよ。その時に爆弾食らうと僕の攻撃もキャンセルされるんで、これはね、爆弾を俺たちに当てるなという願いを込めましょう。星に願いを。お前バカ野郎!これはなかなか頭いいな。やばい。あっぶねえ!これで死んだらシャレにならんぜよ。死ぬ、あれで死ぬとこだった。ジョジョブラキやってたらあれで死んだらもう笑い者ですね。はい、回復。で、これやってきた時はもう解きましょう。仕方ない。うわぁ、逮捕外しやった。見てない時に、外すなよ。ちゃんと俺が見てる時に外せ、外すんなら。で、これはもうガード。はい。でも、ここの面の時は、ここら辺で戦いましたよね。じゃないとこいつマグマに突っ込んでくんで、このおバカちゃん。え?それ当たる?こいつゴムゴムの実食ってんじゃん、マジで。やばい、こっち狙ってきそう。ですよね。で、緊急回避。こいつマジで腕伸びるからね。はい、これも緊急回避。使っていきましょうね。時間がもったいないとかじゃない。食らう方がもったいない。いいね。やばい!で、ここは、ためちょっと。このためちょっとで攻撃力変わってんのかな?あー、これクソ攻撃。マジでこのボコンボコンはクソ攻撃なんですよ。はい。はい。このちょこっとで多分変わってるよね。で、ここは下画面を見れば分かる通り、光ってるところと光ってないところがあるんで、そこの光ってないところを狙って突っ込みましょう。いいことするじゃない。しかも、攻撃力ない。ナイス。最高です。これはちょっと怖いな。はい。で、これ多分一撃。だよな。で、ここでやるのはミスった。正直ミスです。
年金があった。オッケー、いいね。タメさんが入ってなおかつ会心が出ると嬉しくなるよ、嬉しくなるよ。はい、飛んでくるね。あーだ、邪魔だ。これはもう一撃。あーで、これはいかに毒にさせるかも肝です。肝、こっち来い。このマグマに入ってる時が一番だるい、マジでマジで何もできないから。これで時間取られるんですよ。うう、でこいつがね、このこいつが右の方、エリア何番か忘れちゃった、6番かなに行くと確定で多分捕食してくるのかな。なんでそこに行ったらもうすぐに自分も追いかけて閃光玉投げてください。そしたら捕食キャンセルできるんで、これは皆さんちゃんとしましょうね。じゃないと捕食された体力回復されちゃうんで。どこでこれ多分もう一発来る、うん、こっくる。うわデスコンボ、マジか、あっぶね、嘘、こいつこんな感覚開けてくんの、デスコンボ。この感覚開けは初めてだ、騙された、あっぶね、デスコンボかよ、マジで死ぬとこだった。みんなも覚えてね、覚えて帰って、これはこの情報。何気に外したな、今今の外しでかいぜ、高くつく。あ、これは大丈夫。なんかためモーションが長い時は大丈夫なんですよ。いたー、小疲れた、やばい、飛んでくる、避ける、飛んできたら避ける、回復。この時は結構好きなんで回復しましょう。回復とか解くとか何か行動アクションしましょう。時間が無駄なんでね。でこれは頭、今アグナコトル、アグナコトルじゃない、ウロコトルに当たって、で疲れましたね。疲れた時なんですけど、しびれ穴とか当てると結構ね長くなるんでやろうな。どうしよう、かけようかな。結構後ら辺にかけた方がいい、じゃないとなんかもったいない気がするでしょ。でここで疲れたらこいつはゴミ。おし、やめろよやめろよやめろよ、あっぶなお前これまひるからね、こいつの攻撃で。マジで危ねえ、邪魔くせえな、ひるめ、まひれ。はい、これはじゃあクラ、うん、攻撃力アップ。あー、これここです、ここです、これやられるとだるいんですよ。ここの一本道が長いくせにあいつ早いんですよ。なんで捕食されるタイミングがこいつの方が早いんですよ。ここもう一発も食わせるな。うん、ジョジョブラキやっている人ならやるならこいつに一発も食わせるな。ええー、おいふざけんなお前、今お前当たったろバカ野郎、お前これで怒んなよ、あっぶなこいつ。あ、まあ僕は有限実行できますできませんでしたけど、これはこいつが悪いわ。じゃあここでもうしびれ穴設置しましょうか。でこの延長させよう。いやー消えたか。でここの面はリノプロスがマジで邪魔だから、もう当たってきたらぶっ殺しましょうね。うわーもったいね、やっちゃったわ本当に。うわ、あの一発入らなかったのでけえぞ。これで3回ぐらい食われたから結構体力回復しちゃった、だる、マジかよ。はい、でここはもうため1、うわこれ研ぎたいなーって思ったけどダメだ、無理だ、研ぎたいなーって思ったんですけど無理でした。でここはためにためにでも十分火力出るからね。でここもために会心が出りゃ、でこれはもう一発来そう、ここでどこ避ける、ここがすごい、ここの判断ができるやつはいた。今何しようとしたか分かる、解こうとしたけど解けなかった。こいつできるぜ、うん、正直解きたいな、あ解こうか、いやだっ、あっぶね、今マジで終わったと思った。じゃあここで回復薬とか作ってこっち向け、ほい、いやーこれは食らう、危ない。はい、
で、ここで、いやー、それは食らう。正直、調子乗った。これ、回復グレート一発でいいね。うん。これぐらいの体力あればね、そうしな。うん。はい、ひるんだね。このひるみモーションはね、結構ありがたいよ。なかなかにね、ひるんでくれるから。ひるみね。あ、いいね。で、ここは、この時。ワンテンポ開けてからじゃないと、これ頭に当たらないんで。皆さんもね、ワンテンポ開けて、やりましょう。僕はここで皆さんにね、ジョジョブラキの借り方を伝授します。おっとっとっと、チャチャやってくれたね。そう、このチャチャがびっくりモーションでやっちゃうんすよ。やばい。そう、チャチャがね、怒り治った瞬間にブーメラン当てて怒らす時があるんですよ。この時マジでクソ。自分の、痛い。自分のタイミングで怒らせることできないからね。こいつらにはそれをやめてほしい。で、ここはもう仕方ない回復だ。ナイスー、ナイスー。さて、お前怖いよ俺。いや、それはやるだろう。うわ、会心出なかった。うわ、出てほしかったんげー。お前ちょっと怖いことするね、それ。一撃、はい、ひるみ。攻撃力アップ大。マジでこれはやばいよ。ほんとにやばいよ、やばいよ。これちょっと回復しようか。うん。怖くなったら皆さんもね、回復しましょう。はい、これは多分大丈夫。1で行く。で、これはもうすぐさま、の音。あー、これはちょっと行けなかったな。横が行けたわ。瞬時の身がめ。はい、これ、それは、ため1だな。ちょっと危なかった。今のは。ため2だったら多分ね、避けられてました。俺、頭。やっぱ頭が気持ちいい。ここも、頭。頭破壊したいな、早く。で、これ多分、一撃、ポコン。ポカン！俺の一撃の方が強いようだな、ポカンは。はい、ここ。1、2、3、ドゴン！はい、ひるんでいく。ひるむってことは、ダメージ与えれてるってことだからね。単純な話だけど。ここは、トゴ。勇気の研ぎ。尖してくれ！尖し義弘先生、最近。連載始まりそうで僕は嬉しいです。あ、怒り治った。はい、ここ回復。もうなくなんな。早いな。イニシエ、規約もうなくなりますね。はい、出た。これだよ、これ。これをやめてくれ、ちゃちゃよ。俺のタイミングでやらせてくんねえかい？できれば。できならば。あ、いたー！リーゼントは硬い。こいつのリーゼントをバカにすると、ボコボコにされるからな。ジョウスケみたいに。ボコボコです、僕は。明日の朝から僕は、どんな顔をしているかは、わからなくなるでしょう。こっち向け。決めてやるからよ。これは食らう？危ない。ちょっと、この子、嫌な答えですね。あ、エリア移動。いてぇ！マジか。やべ、これデスコンボじゃね？いや、これはやばいわ。これはやばいわ。うん。このデスコンボは効いてなかった。うん、正直ね。正直効いてませんでした。うん。まあね、皆さんに勝つところは見せれなかったんですけど、まあ僕は、勝ったんでね。うん。勝ちましたんでね。うん。まあ、やるとな。うん、正直負けたわ、わざと。あいつ、長いし、だりいからよ。一体やるのに40分持ってかれるから1時間。24時間のうちの40分だよ。24分の40は何ですか、皆さん。6です。6。僕は1日の6割を、こいつに割いていることになります。なんでもう、諦めて死んでやったわ、俺が。うん。あいつも、かまってちゃうんだからな。ちょっとな。まあ、終わりをつけてやんないと。終わってくれないから、あいつ。はい、まあ今回はですね。まあ、
わざと負けましたけど、まあ皆さんもね、このやり方をしっかりと押収すれば勝てるんで、まだ勝ったことない、やったことない、負けたことがある人は、このやり方をね、真似してやってください。うん、僕はちなみに体験で、47分6分ぐらいで勝りました。はい。なんで皆さんも、ぜひとも、ちげえな、44分か。44分、43分ぐらいで勝ったんで、皆さんもぜひとも、うん。勝ってみてください。気持ちいいですんでね。やっぱ、狩ると。うん。こういう、モンハン界最強を担うモンスターを狩ると、やっぱり楽しいし、気分が良くなるんで、皆さんも、勝ってくれよな。それでは、ありがとうございました。